このパニガーリの V4S がね、好きだったと。はい、皆さんこんにちは。今日もバイク乗っておりますでしょうか。三井広報です。はい、皆さんこんにちは。今日もバイク乗っておりますでしょうか。今日もよろしくお願いいたします。さて、今日の動画はですね、皆さん久々のこのパニガーレ V4S に今乗っております。もう久々1ヶ月ぶりぐらいに乗るとですね、まずこのバイクうるさい、そしてサスペンションが硬い、そしてめちゃくちゃバックステップ、おまけになんか車高高いし、もう本当に乗りにくいオンリーのバイクです、このバイク。で、今日のですね、皆さん動画はですね、実はですね、このパニガーレ V4S と、今私がね、最近納車いたしました、ドゥカティのムルティストラーダパイクスピークと、これどちらを買おうか迷っているこの奇特なレアなオーナーさんに向けてですね、非常に視聴回数の少ない動画になると思いますけど、皆さん今日もよろしくお願いいたします。いや、久々このドゥカティのパニガーレ本当に乗りにくい。こんなに乗りにくかったかなっていうぐらい乗りにくいですね。もう硬い、怖い、危ない、このバイク。まあ、そしてですね、今お話ししたように、まずこのパイクスピークとパニガーレ、まあ、どちらも V4 エンジンなんですね。そしてパイクスピークはこのパニガーレの足回りやブレーキなどのですね、この DNA がね、まあ、入ったバイクになりまして、もちろんこの SS とこのまあまあアドベンチャー系、まあ、比べるものではないんですけれども、2023年の新車価格でおそらくおおよそ400万ぐらい、おおよそ似ている額なんですね。高いんですよ。で、どちらがまあおすすめかという、まあ、私はね、まだまだ2台持たせてもらっているので、まあ、そんな参考動画になればいいと思います。で、まずね、こういう動画ってね、結論でね、まあ、こちらがいいですみたいなのあると思うんですけれども、そんな結論出るわけがない。1000円2000円じゃないので、本当にね、ギリギリまで悩んで、しっかりね、試乗をしてもらってからね、こういうバイクっていうのは選んでもらわないとダメなんですけれども、まずですね、大切なのは、今私のこの動画っていうのは、おおよそ4、50代の方がですね、まあ、見られてる方が多いんですけれども、やはりそういう年齢層の方に、まあ、向けるとしましたらですけれども、こういう多分怖いな、このバイク。ETC カード入ってたかな、入った。で、まあ、そういう方にですね、ちょっと向ける、まあ、動画にはなるんですけれども、この4、50代でやはり、もう4、50代だから、まあ、この前傾姿勢の強いバイクはしんどいよねっていうワードがよくあると思うんですけれども、確かにね、それも大切だと思います。僕は行こう。よし、パニガーレ怖え、速え、速えな、このバイク。よし、行こう。よし、でそれよりもね、重要なのが、僕これ個人の意見になりますけれども、一体バイクの目的は何かというところが僕一番大切だと思っております。結局バイクって買って、そこから一人で走りに行くのか、友達とよく行くのか、ね、例えば奥さんとでも結構です、もしくは近くに走りに行くのか、基本ロングツーリングがやはり多いのか、やはりここら辺でね、やっぱり話って変わってくるんです。いくらこのパニガーレの V4S がね、好きだったとしましても、でもやっぱり友達とロングツーリング行くんだったら正直向かないと思います。で、バイクを複数台持つ方では当然いいんですけれども、なかなかね、こういう大型バイクって複数台持つことの方が僕難しいと思います。まあ、その中で結局どういう要素を一番重要視するか、それがこのどちらを行くかっていうのがポイントなんです。で、私がもしね、まあ、動画の中ではツーリング動画って非常に多いんですね、わちゃわちゃ友達と。でも実際お友達が1人でいなくて、1人でソロツーリングで、おまけに走っても、まあ、朝出て夕方のいい時間までに帰ってくる、
ね帰ってくるみたいな、そういうツーリングは僕個人的には好きなんです。一人だったらそういう風になります。となるとやはりパイクスピークは選ばないと思います。このパニガーレの方を行きと思います。これもちろん好き嫌いは当然あるんですけれども、ところがやはりバイクっていうのは、やっぱりこのね距離の問題っていうのは非常に重要なポイントであるんですね。距離をどれだけ走りたいか、本当にね日本一周回りたいなんていうのはもちろん SS でも行けるんですけれども、まあ、個人的にはね最初のバイクはねこの2台で、パニガーレっていうのはあまりおすすめしません。そしてこのパイクスピークの方は実際GS と比べるとコンパクトかつ軽量です。比べるとですよ。ただ駐輪場から実際出すのも僕結構ねもうヘイコラ言うて出してるんですね。そんな簡単にちゃちゃっと自転車を乗るような感じではやっぱり乗れないバイクではあります。そこにやはりもどかしさっていうのがやっぱりあります。それでもロングツーリングに対してはやはり最新鋭の機能とこの安全支援装置ということを考えましたらもう非常にいいんですね。ですからこれ両方乗っている私としてもどちらがおすすめっていうのは特にないんですけれども、やはり高いバイクだからこそそこは間違えないように。でバイクって台数を結構乗ってる人は最終本当にやりたいことが見えてくるんです。そこでこれっていうのは一番いいんですけれども、なかなかね一発目のバイクはこの2台でどっちにしようかっていうのはなかなか難しい問題、もちろん失敗する可能性も非常にやっぱあります。ただ40〜50代だから SS はっていう考え方は正直僕は捨ててほしいと思ってます。私も50歳なんで。でこれなぜかというとそのワードっていうのはこのバイクを買ったら一生乗るぞっていうオーナーさん、これはそれに当てはまりますけれども、でも実際バイクってそんなに長いこと乗らないこともありますし、実際50でも60でもね SS に乗ってる人は、大好きな人は結局乗るんです。つまり最初のお話で1日日帰りのコースっていうのも知れてるし、もちろんツーリングも行くけれども、それでもですねそれでもやはり SS に乗りたいっていう人は僕おすすめだと思います。ですからその 40〜50 代だからっていうのは僕逆で 40〜50 代だからこそ SS を始めましょうという気持ちはあります。もちろん全く乗っていないね、人に対してなかなか言う言葉ではないんですけれども、そういう、そうですね、項目だけで SS を避けるっていうのは僕はまあまあどうかなっていう部分はやっぱあります。だからといって GS やパイクスピークのような大型ツーリングアドベンチャーバイクがいいというふうにもやっぱり思わない。結局ねバイクの経験値をね重ねていってから、まあ本当に乗りたいバイクっていうのはやっぱあるので、まあだからこそ、年齢やねそういうのだけでバイクは決めてほしくないなっていうのが僕の、気持ちになります。まあ今日の動画はですね特に答えは出さないんですけれども、いつも通りそんな動画になります。そしてまあこれ参考なんですけれども、まあ、天気が良ければですね、大阪からね富山の端っこにありますあのイカキングって皆さん知ってます？イカキング、ちょっとねバイクのチームの子たちにちょっとイカキング行けへんやったら行く行くってみんな言ってくれましたら、往復ねだいたい950キロあるんですよどうしようかなと思ってますそれをですね4月の30日、まあ、早朝にですね大阪を出発して、おそらくお昼の1時2時ぐらいには着くと思うんですけれども、まあ、4月30日、まあ、天候が良ければ、そしてメンバーの、ね、条件が揃えばですねイカキングの方にねツーリングに行かせていただこうと思います。もちろんバイクはねそんなグモングモングモンキーで行きますんでフェリーに乗っけてということで今日の動画はですね、まあ今ですねこの谷代わりの V4S、そしてムルティ系のパイクスピーク、まあ、これをね、悩まれている方の、まあ、小さなね参考動画になればと思います。今日もご安全に、バイビー。いや、しかしこのバイク怖いな。